タカチャンネルの動画ショー。はい、こんにちは。特撮系顔出し YouTuber、タカチャンネルです。今回は CCP ウルトラセブンワイドショットバージョンを紹介します。ではこちらにアドベント、ウルトラセブンワイドショットバージョンですね。なぜこれを買ったかというと、もちろん皆さんご存知の通り、光る巨人さんの影響です。光る巨人さんがね、プレゼント企画やってましたよね。はい、それでね、私もね、応募しましたがね、残念なことに落選してしまいました。というわけなんですよ。落選したんで、これは自力で買うしかないなと思って、買ってレビューしてしまおう。誰よりも早く、プレゼントをゲットしようと思いましてね。レビューしたいと思うんでね。はい、ぜひ、最後までお付き合いください。はい、お願いします。で、先ほどアドベントって言いましたけど、アドベントってどういう意味かっていうと、出現するとかね、そういう、神が降臨するとかね、降臨するって意味があるそうです。アドベントしたんですけど、これアドベントっていう、仮面ライダー龍騎でもアドベントって言いますよね。その意味が最近分かったんで、すっきりしました。というわけなんで、こちらはね、こちらにも書いてあるんです。ウルトラセブンワイドショットアドベントバージョンと書いてあります。はい、じっくり箱を見ていきましょう。神が宿ってる、神の恵みだ。こちら後世に残る立体資料、ウルトラ史上最も忠実に再現したソフビ製による量産品がここに誕生と書かれてます。はい、こんな感じでね、本物のスーツって感じですね。本物がいるって感じですよね。はい、本物のこのスーツ着た人は、スーツ着た人、スーツ着た人、人は人というかね、言っちゃった。ああ危ない危ない危ない。この、なんだ、ウルトラセブンが本当にいるって感じしますよね。はい、というわけで、ここは、いいね。ワイドショット。すごくね、難しい英語が書かれてるんですよ。この上の方を見ていただくとわかるんですけどね。We must do now for the happy future for the next generations people. The mind and the body can endure. わかんない。もう難しい。とにかく、ここのね、ここ、見てください。CCP って書かれて、この下のところにね、株式会社つぶれ屋プロダクションって書かれて、承認済みのマークが貼られてます。このマークは珍しいですよね。認められてるっていう証ですよね。ウルトラセブン、この影のね、ついた感じとかね、すごくね、ほんと、浮き出てますね、もう。スーツのシワ感とかね、すごいシワ感がね、いい感じです。いいね。これはいいよ。フィギュア製作ファクトリー CCP とは、徹底したリアリズム主義、高品質の立体造形を CCP フィギュアの制作過程では、原作者がそのデザインに込めた思いにまで迫り、内面の部分から創造を開始しています。このため表層的なデザインにとどまることなく、最終的になぜそのようなデザインになったのかという必然性にまで説得力を持たせています。その制作過程の中では、怪獣と戦った際にできた傷や酷使されてボロボロになったスーツなど、リアリズムに徹しています。そのようなこだわりの部分を細部にまで行き届かせることで、劇中のシーンが目の前で繰り広げられているような臨場感のあるフィギュア制作が可能になります。書いてあります。キャラクターコンテンツプロダクションの略が CCP です。はい、会社名も CCP 株式会社ですね。ソフビなんですよね、こちら。ソフビというのもね、ポイントですね。やっぱり軽いんですよね。軽いんですけど、やっぱりね、最初僕はもっと重たいものかと思ったんですよ。光る巨人さんのね、動画見てあまりにもリアルすぎたんで、ちょっとやっぱこれは重たいんじゃないかなと思ったんですけど、やっぱソフビだから軽いんですね。でも軽くてもやっぱりなんか迫力がもう違いますね。見た目の迫力がね、もう全然違う。この劇中のね、写真も貼られてます。写真はイメージですと書かれてますけど、 V3 から来た男のアイロス星人と戦った時のシーンですね。身長から体重、参考イメージまで書かれてますね。まあいろいろ書かれてますよ。やっぱり放送開始年1967年、そうそう、これ諸星ダン、ウルトラセブンはある人間の名前と顔を借りて生活してるっていうことなんですよね。そして日夜ね、地球を守るため侵略者と戦っていました。はい、突筆すべきはその生産方法、
約半世紀前より日本独自の技術で進化したソフトビニール成形、いわゆるソフビ。今や日本の伝統工芸ともいえるソフビはここまで進化した。そして同じく日本を代表する特撮ヒーロー、ウルトラマンも半世紀以上前に誕生し、日本はもとより世界で知れ渡るまさにポップカルチャー、国民的キャラクター、そして独自の進化を遂げたソフビ製品にこだわり、かっこメイドイン東京、国内はもとより世界へ向けて発信する CCP 6分の1特撮シリーズウルトラ史上後世に残る立体資料をぜひその手に。ここに書かれていることで気になった点としてはね、東京って書かれてるんですけど、やっぱりね、日本ではないってことなんですね。日本の中の東京ってことなんですよね。首都東京で作られてるってことなんですよね。はい、メイドインジャパンではなく、そこがポイントですよね。やっぱりこだわってるって感じしますよね。本当にね、本気のソフビって感じしますよね。はい、ガチソフビって感じですね。もうそしてここの本作の特徴、全高約290mm、大体30センチぐらいですかね。これね、アイスラッカーは対エレキング戦とは異なり、前面のへこみがなくなり、平面になる。また別成形し、劇中同様に切り欠きも開ける。そして首、もう切りがない。もうこれは、この箱は切りがないね、本当にね。もういろんなことが書いてます。情報量がすごいです、本当に。神は細部に宿る。神だ。マジでガチですごいっすよ。電池ボックスが入ってるとこまで再現されてるんですよ。はい、ウルトラマンでは目を光らす電池ボックスが脇にあったのを変更し、セブンでは背面の肩甲骨へ移動。この肩甲骨のとこはボコッとしてるんですよね、見ての通り。はい、こんな感じで、そう、あとスーツの脇の下の両脇に当たる部分には V 字型の縫い接線っていうのかながあるって書いてありますね。縫った線があるって書いてあります。前回の動画ではね、ウルトラセブンの、ね、フィギュアーツだったんですけど、今回はね、稼働しないソフビなんですけど、ソフビでありながらここまでリアルで、しかも存在感がもう全然違うというね、フィギュアなんでね、ほんとね、これはね、家宝にしてもいいぐらいですね。いろんなフィギュアがねありますけど、やっぱりね、リアルさにここまでこだわっているってことはね、すごいですよね。気合が入りすぎても。では開けていきましょう。ツイッターでもね、つぶやいたんですけど、Amazon で買いました。はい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 、出します。おお、重梱包ですね。はい、来ました、ウルトラセブンでございます。わー、スーツのシワ感すごいね。これで比べてみましょう。このバンダイ製のウルトラヒーローシリーズと比べましたけど、全然別物ですね。もう別物、もうすごいです。もう目のね、中がすごいね、影ができてて、こうなんか細かい線がね、いっぱい入ってるんですよね。はい、うわー、すげえ、どこまで見てもリアル。あー、ここ電池ボックスね。ここが噂の電池ボックスですよ。はい、背中の部分、この線がね、切れ目とかがあったりしてね、本当に秀逸ですね。うわー、すごい、こんな感じなんですね。もう本当シワがすごい、本当にシワがリアル、本当にすごい。ここのね、本物がいるって感じしますね。本物クオリティですね。はい、このビームランプのとこもね、ここ光らせられないんですけど、でも光ってるように見えるんですよね。ここはね、光の加減でね、この角度がね、90度、これですよ。これ本気の構え方ですよね、本当の。いやー、すごいね、これ本当に。ここのね、細かいところ見ると、本当ね、へこみ具合とかがね、本当ね、リアルさなんですよね。ここが当時のものをちゃんと参考資料をよーく見てね、作ったんでしょうね、多分ね。当時の劇中のウルトラセブン、そのまま思ったほど横一つはないですけどね。なんか巨人さんの動画見たら、なんか横一つが結構目立ってたなと思ったんですけど、意外とそうでもなくて、なんか普通に見えますね。なんかね、すごい好き、これは好き、このセブンは好きやわ。ここまで、ここをこう、こんな風にできるんですよね。ちょっとだけ動かせるんです。はい、これはね、手に入れた人でしかわからない感動ですね。はい、
動画内でも伝わると思いますけど、でもやっぱね、手に入れたらよりあの感動すると思います。ここが動かせるんですよ、こういう風に細かくちょっとだけ動かせるっていうのがねポイントですね。ポーズがちゃんと取らせられるっていうのがねいいんですよね。ワイドショットですよ、今すげーな、これ本当に。はい、今ねウルトラセブンをね回してみたんですが、この、ね、ターンテーブルで回すとねすごくねどれだけリアルかっていうのが伝わると思うんですよね。はい、これはもう買うしかないでしょ皆さん、もうねぜひ買ってください。はい、軽いソフビなのにここまでね本当リアルなね、ソフビはねないですよ本当に。 CCP ジャパンと書かれてますね。これはすごい、つぶらやプロ、これね本当ね、この体型を細かくね分析してるっていうのが分かりますね。はい、ここからここまでが被り物で、ここが、ま、からがスーツになってるんですかね多分ね。こういう感じだったんですね、すごいね。ちょっと目が寄りすぎてるなって思ったんですけど、そうでもないですね。やっぱりウルトラセブンなんか写真を見ても同じですもんね、ほぼ同じですよ、もう本物ですよ、本物みたいなもんですよ。もうこの劇中の写真を見比べるとやっぱりね全あの同じです、全くほぼ劇中の写真とパッと見本物なんじゃないかっていうぐらいね一緒なんですよね。はい、素晴らしいですねやっぱりね、これは本当に家に飾って大事にねしていきたいなと思いますね。これは集めたいなと思いますね、この CCP シリーズ、かっこいいもん、このセブンすごいでしょこれ、本物を超えちゃってんじゃないのって感じの本物ですよね。はい、 CCP はすごいですね、今までなかったですよね、ソフビでここまでリアルな非ソフビってないですよね。はい、このシワとか傷とか汚しとかもすごい、傷がねほんといっぱい入ってるんですけど、これがやっぱりね当時のねあの戦いのね証なんですよね。当時あの撮影でできた傷、制作側とね打ち合わせしてるんですかね多分ね、制作側とこのつぶらプロ側とね、あの制作過程のね現物あの写真とかをね参考資料に作ったんでしょうけど、やっぱりここまでできるっていうのはすごいですよ。いやーすごい本当に、もうほらこのラインのね細かさ、傷の入り方とかね、ここまでわからないところまでもう本当に忠実に再現してますよね。この全然なんか視聴者側がね知らないところまであの傷がね、あの電池ボックスとかね本当こだわりがね感じられますね。はい、この動画気に入っていただけたでしょうか。はい、というわけで次回もまた見てください。短い動画でしたがありがとうございます。というわけで次回もまた見てくださいね、グッバイ。こんにちは、チャクチャンネルです。こんにちは、チャンネル登録してね。こんにちは、タケチャンネルです。こんにちは、コメントも待っています。